愛なショーです。今回は、アンパンマン系 YouTuber の僕がなんとすごいものを発見しました。自分の顔写真で缶バッジが作れるらしいんですよ。しかもデコれる。しかもデコれるね。うん、すごいよね。まあこれがちょっと見えないな。これがレイなんですけど、そんな感じでできると。で、なんと1プレイ600円。めっちゃ高い。高い。でも作りたい。今太鼓の音じゃね？太鼓は来てるっていう、わかんない。もしできた。あ、これ柄を選ぶってことね。あ、いや、これ柄じゃない。俺が三脚で映ってる。撮り直し。絶対俺これで出てきたら笑うんだけど。おかしい音だよ。あれ、あの前入れようか。マイナスしよう。すげえ年齢。年齢普通これ3歳とかだよ。なんで25歳って言えるんだよ。25歳。25歳何ヶ月とかあるの？あ、でもね、まあ、これでこれ50何歳とかやってたら面白いけど。めっちゃ面白いね。何とか回してる。止まっておきたよ。なんか回すあれがあるんです。そう、こんな感じ。アンパンマン回すの好きなの。絶対子供できないよ。伸ばして裏返す。まだ僕たちも見てないですから。見てない。行きますよ。バイバーイ。こんなんできちゃった。あの冷蔵庫とかにね、これあの貼り付けることができると。マグネット式だから。確かに。このまま帰るか。帰る。お疲れ様です。本当に家庭な冗談で。どうしようこれ。はい、まあ、うん。じゃあメルカリでこれを3万円で出したいと思います。皆さん買ってね。誰が買うんだよ。俺。じゃあ買ってね。はい、3万円いいよ。まず。はい、3万円。いや、持ってね。
あ、銀行行ったらでいい。銀行行ってもないよ。ああ、じゃあまあこんな感じ。すごいよね。まあこれがでも600円で楽しみながらできるって考えたらまあ安いかな、個人的には。思い出作りの感じ。そう、だから僕と友人で撮るのもありだと。はい、まあ楽しい。ちっちゃいお子さんの方はお母さんやお父さんとやってください。では、楽しかった。予想以上に楽しかった。